でも俺も最終的に投資でもう何もせずに暮らしていきたいっていう風に目標が心の中にあるから、やろうかなっていう気はしてるんだけど、情報商材って稼ぐか、絶対に儲かる仕事があるんだけどっていうそういう話から始まる。あれは偉いよな。そこら辺を最初にスタートするのはでかいと思う。多分、あれめっちゃ真似した人いっぱいいると思う。それこそ釈迦さんとか、多分そういう風になってるよ、今。切り抜きのコピー品あれ多分すごいと思う。ブルーオーシャンだったよ、あそこ。今なら間に合うよ。今なら参戦。君ら、ちょっとこれ多分、これマジおすすめ。今多分間に合う、切り抜き。非公認とか別に関係なくて。これワザップだね。いや、まあ多分まだ間に合う。じゃあ俺のでもいいけど、俺のじゃなくてもいいと思う、普通に。すげえ人気のとこ行って、だってさ、この間 DJ 社長がやろうとしてたんだよ。あれ多分若干遅い、多分。あれ今募集中だけど、多分間に合わないと思う。YouTube の切り抜き系を公認でやるみたいな。いや、あれさ、だってさ、労力がさ、マジで多分あんまないんよ。結局。同じような切り抜きでも中身若干違ければ見るから、本当に悪口みたいになってんな。いや、でも、いや、マジでやった方がいい。これ。クソ楽だから。その配信者が別に好きじゃなくてもいいんだよね。これ。もう多分最悪。なんか作業のように配信、多分専業して、めっちゃ儲かると思う、俺これ。いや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 。今で言うと、本当に、他の人が切り抜いたところの、なんか上下とか見て、で、そこからパッて引いて、で、出しちゃってっていうのを、これマジで、今、ニートで、本当にもう本当毎日暇なんだけど、クソ暇、ああ、やばい、やることない。でもお金欲しいっていう人は、今すぐやった方がいい。いや、エーペックスあれ、えぎいぞ、マジで。エーペックスやった方がいい。本当に、クソ適当な英語翻訳が大量にある。ひどいあれマジで。許可取ってるとか言ってる忍者の切り抜きあるけど、まあ、あれもね、なんかね、なんか構成の感じとかもね、別に海外のやつになんかめっちゃこれ、見たことあんな、みたいな。もう俺あれ、あそこら辺本当に信用してない。リリピチあれやる気足らんよ。もっとやんないといけない。だってバイトしないといけないみたいなこと言ってたでしょ、あいつツイッターで。そんな次元じゃないもん、多分今切り抜きの収入って。まあ配信者 YouTuber 側にもメリットがあるから、やってもらっても別に目くじらをめちゃめちゃ立てるかって言われると、まあ違うんだよね。動画を投稿するノウハウがあります。で、動画を作っていました、動画を編集していましたっていうノウハウ自体は、そのアピールにはなると思うんだよね。それで生計を立てれるだけのお金を稼げてましたっていうのは普通に多分でかいと思う。そういうのってさ、パッてさ、思いついてさ、しかもさ、強そうだなっていうコンテンツでしかも人があんまいなさそう、あんまいないっていうか、まあ別にいくらでも余ってるって状態だとさ、なんかさ、クソみたいな仕事してるんだったらマジでやった方がいいなって思うんだよね、俺は。うわ、ブラックだ、みたいなこと言ってる人がいたら、まあやめた方がいいっていう。俺の切り抜きで、まあ収益が足りると思うんだったら言ってもいいよ、別に。ニートは切り抜きで生きてけ。そうだね。英語できて、翻訳できてってなるんだったら、マジでやった方がいい。で、翻訳も、なんかそこまでしっかりしてなくても、賞味いける。これ、本当に。ここなんだよね。そう、英語わかんねえやつが見てるから、結局どんな適当な翻訳がついても別にそこに文句つけに来るやつがいないし、英語を喋るやつも見に来ないから、まあこれが俺の情報商材ね。お前ら聞いたからバックしてくるような。YouTube 確実に儲かる方法、情報商材。今人気の人って切り抜きいっぱいあるから他の人たちに何か抜き出てるとこないと厳しそうでね。厳しくない。これが本当に答えで厳しくないんだよね。なぜなら関連にいっぱい出てきて勝手に見るから。切り抜いてあってその人であれば見るんだよね。もはや何でもいい。別にチャンネルとかどうでもいい。見てる側はマジで気にしない。見れればいい。人気であればあるほど関連から行くから、人気な方がメリットが高い。だって俺さ、この間さ、釈迦さんがさ、スタミが骨折ったところを見るっていう切り抜きを探すために、切り抜きチャンネル4つ探したからね。クソめんどくさかったもん、本当に。求めてるものがあるのであればめんどくさいけど、そんくらいあっても、もう本当にどれだっていいんだなっていう感じだった。マジで。本当に。ゴミマジで切り抜きチャンネル。システムがやばい。本当に。シャガさんがゴミって言ってるわけじゃないよ。この YouTube の仕組みがゴミ。探すのにどんだけ時間かかったか。さっさと皆さんにやってもらって。で、俺に金額がバックできるようにね、ちょっと頑張ってください。いや、もうこれ完全にまとめブログと一緒だね。20万以下だったら切り抜き職人になった方がいいよ。これはガチ。いけると思う。俺20万だったら。切り抜き頑張ろう。切り抜き儲かるなら公式がやらない理由なくない？切り抜きをやってくるやつに連絡して、切り抜きのやつからパーセンテージで取るんだよ。じゃないとお前のチャンネル通報するからなっつって、で、それだけで勝てるから別に公式を無理やりやる必要がないんだよね。勝手に湧いたやつから収益引っ張ってくればいいだけだから。なんかね、これがね、なんかウィンウィンでキモいんだよね。ヤクザってもね、やってる側もキモいからね、まあどっちもどっちなんだよね、これ。これね、多分人によって違うんだよね。だって、ひろゆきのところは7-3つってたような気がするんだよね。7割3割。で、7割ひろゆきだっていう気がするんだよね。7割はね、多分ね、
人材派遣会社の多分デフォぐらいかな。大体の大元って7割取るんだよね、基本的に。だから、これ切り抜きの数が多ければ多いほど割合が多くなってくんだよね。少ないところに行ったら多分割合少なめでいけるとは思う。3割でも十分ってのもあるし、再生数がめちゃめちゃ増えるんだったら3割でもかなりの量になるっていう話だね。いや、スパチャなんて多分切り抜きからパクってる広告量に比べたらもう本当に大した金額じゃないよ、絶対。これ確実に言える。73は本当に頭がいい。これは。労力もないし、可能性としてバカバズる可能性がある。給料が1年働いて1割アップしましたとかいう次元じゃない。バズったら5倍になる。YouTube の切り抜き。確かに情報商材っぽくなってきた。俺これ真剣に説明しても何もメリットないんだけどね。でも、もしかしてさ、君らがさ、これで切り抜き始めてさ、お金持ちになったら俺にさ、サブスクしてくれるじゃん。まあそこだよね。未来への投資だよね。お父さん切り抜きで生きていこうと思うんだわ。やめてくれ。お父さんにはもうお勧めしない。これ本当にやめてね。これ、今やっていいよって言ってるのは、高校生、大学生、あとニートだけ。俺の情報商材配る相手はそこに決まってるから。高校生、大学生、ニート。ここ。今もう人生ちょっと見失ってますって人にだけ送ってる。やめてね。パパはやめよう。その脱サララーメン屋みたいな話だからこれ。やめてね。パソコンに抵抗がない年齢までだね。対象年齢は。今切り抜くんだったら、まず、100%許可が通るところに行くよね。だから、BJ 社長じゃんあと、ひろゆき、釈迦さん、で、VTuber、ここ。全部。うんこちゃんのところは、めちゃめちゃ許可がいるし、許可出さないからやめた方がいい。別に行かなくていい。あ、そうだね。あと、海外の反応。ここ強い。要するに、これぐらいの年バリューで行けそうなとこに行くんだよね。いやー、おすすめじゃないかな。動物系って結局収入の感じが多分低そう。再生単価が悪いと思う。AI の切り抜きが出たとしても、YouTube が多分切るから大丈夫。いける。YouTube が許さないと思う。YouTube が自動アップロードを許さないから。もうね、これ許可取ってんのかなってやつはね、許可取ってないよ。これは本当にそう。そう、許可取ったって書いてないところ以外は許可は取ってない。で、許可取って、ここが多分嘘くせえんだけど、なんか、いろんな人に許可を取ってまとめたチャンネルとかは、取ってないやつがいる可能性がある。ここは。1回目だったら取ってる可能性あるけど、それ以降が取ってるとは限らない。まあでも、ここら辺はもう本当になんか本人が言いに来ないとわかんないから、いやー、いっぱい話したな。お金の稼ぎ方。現代的。作ってくれてもいいよ、別に。本当に全然。俺に連絡だけしてくれれば。でも、多分ね、俺のうちやるのは効率が悪いと思う、本当に。俺は俺にメリットがあるからやってほしいなとは思わんでもないけど、多分ね、多分、まあ好きだからやるとかはね、別に全然いいと思うんだけど、まあもう趣味みたいなもんだしね。そこら辺まで行くと。まあそうよ。それはそう。なんかその、配信がメインで配信をしてる人の切り抜きは、大体その人が好きな人がやってる。それはまあ、そもそも根底にあるっていうのは思ってほしい。その切り抜きやってるやつが全員、その切り抜きやってるやつが全員めちゃめちゃ金目当てでやってるっていうのは、それは別の話。今言ってたのは、その、ひろゆきのその頭のいい切り抜きに対しての収益化の話だから、そういうやり方はあんだなっていう風なので、思っといてくれればいいかなぐらい。プライドを持つな。でもさ、得た知識をさ、お金に変えられるのがすごいなっていう感じなんだよね、マジで。そのさ、知識を大量にさ、得てる人はいるはずなんだよ。変換がどれだけできるかなんだよね。アメリカの大学でなんちゃらかんちゃらっていう人いるじゃん。あの人もさ、知識を金に変えるのが得意な人じゃん。そう、あれもさ、あの人も多分すごいんだよね。あの人さ、多分本をさ、大量に読んでさ、なんか適当にさ、なんか大学の研究一覧とか見るのが多分好きなんでしょ多分。知らんけど。で、パーって見てさ、多分それで、面白いなって言ったやつを適当に喋ってれば、それっぽさが出るわけじゃん。まあ、それっぽさだけじゃないのかもしれないけど、そうそう、中田の大学チャンネル。あれ、えぎいよな。だってもう自分で生み出してるものってほぼないから、あれ、読んだこれを紹介します。読んだこれを紹介しますが、詳しいっていうだけ。で、それが続くから、その自分の中の知識の積み重ねが増えてって、今までを追加して情報を出せるっていう。そうだね、無限メジャー編だし、しかも、それにオンラインサロンとか、今現代の錬金術がめっちゃあるから、現代の錬金術組み合わせまくって、スノーボール止まらんのよね。〇〇を見る〇〇に関しては、俺らの場合はグループ内だから〇〇を見る〇〇の方に行く。でも、釈迦さんとかがさ、YouTube のたまに何々を見る釈迦さんとかっていうのは全部釈迦さんじゃん、もうあれ。別だし。そこら辺は、後ろにつく。大体。完全にフリーかって言われると、あれは結構多分グレー。
で、それを公認でやるのは、だいぶグレーだとは思う。これ実際。別に、俺はそれをわざわざダメでしょって言う必要もないし、ダメだろって言いに行くこともないけど、良くないと思うんだけど、って感じ。どうなんだろうね、ここら辺の件。でもさ、そもそも昔からあるんだよ、こういうって。海外でも昔からあるの。配信で何かを見るっていうのは別に、どうなんだろうね、これ。だってさ、だってフリーでさ、そもそも出してるもんじゃん。これ YouTube の動画とかってものもさ、別に著作権をさ、その主張はできんやん。デザイナーがデザインしましたっていうものを YouTube に例えば流したとして、それを丸パクリされましたっつってさ、なんか、言うてこれ出してるからじゃんっていう風になると思うんだけど、でもここはもう本当に、まあ権利者側が強いけど、でも絶対に来ないじゃん、こんなの。例えば犬の動画上げてる人が釈迦さんの動画に文句言いに行くかって言われたらそれは多分ないじゃん。だから別に、まあここに関しては、まあクソ真面目んどリアクション動画は基本的にあれは違法だよ。まあそこに関して言うんだったら、まああれは基本的には違法だと思う、俺は。だってあいつらアニメ見るやん。あれは多分違法だと思う、俺は。まあ別にいいけど。まあ俺に関係ないからいいんだけど。いやまあでも今日境に切り抜きチャンネル5個できたら、俺は自分のその喋りのパワーを感じるよね。そんなことが起きたら。いやまあ8分だね。今ね、ミッドロール広告が8分以上で必要だから、8分から10分ぐらい。8分から10分ぐらいの動画をいっぱい作るみたいな。人によって面白いと思うとこが違うから、そのやる気があるかどうかでね、結局続かないとさ、なんやかんや絶対に時間かかるんだよね、関連に出るまでに。そこまで耐えれるかどうかっていうのはあるから、なんか、どうなんだろうね。ここでやってみてほしいっていうのもあるし。まあそれはそう、その、公認って別に最初に書く必要ないんだよね。後から収益化した後に、これ大丈夫ですかって聞きに来て、大丈夫だよって言われて公認だから、別に俺の公認で作れって言ったら俺のチャンネルだもん、それ。俺がこれ、だって拒否するメリットがない。試しにさ、これ、俺がやれっつってるわけじゃないよ。試しにゲマゲマ5人分全員一気にチャンネル作って、全員動画上げ続けて、伸びたやつだけ続けて、他全部捨てればいいと思うんだよね、俺。やれって言ってるわけじゃないよ。試しに。こういうやり方がいいと思わなくもないなって、俺は思う。そう、多分スタジャスで行くと思うよ、俺も。じゃあこれは秘書が勝手にやりましたシステムだから、俺別にやれって言ってない。タヌキいっぱい喋ってるんだよね。でもタヌキの喋ってることさ、デモって言っちゃった。なんかタヌキ、なんかどこ喋るんだろうって思ったら、なんか不思議なとこ喋るなっていつも思うんだよな。まあ別にいいんだけどさ。そこがまあ人によるんだろうけど、ここ喋るんだって思う時ある。いや、そこはさ、見せ方なんだよね、やっぱり。不思議じゃん。不思議な喋り方をしてる、その不思議さを、どんだけ、その不思議であることを強調して切り抜けるかどうかってさ、それも多分才能なんだよね。見せ方の才能だから、なんか気合い入れてほしい、本当に。やっぱさ、タヌキの編集に関してはクリエイティブ性だと思うんだよね。誇張しすぎたタヌキシリーズいいじゃん。見たい見たい。俺も見たい、それ。誇張しまくったタヌキシリーズ見たい、俺。唐揚げくんのパッケージ見ると食べれなくなる話も若干パンチ悪かったから、パンチを出しに行く。いきなりアニメーションが始まる。ある日、タヌキが街を歩いてると唐揚げくんに出会いましたからスタートする物語が。タヌキが喋ってる最中に。で、アニメーションが始まって、うわー、私もう食えないでござるって、拙者も食えないでござるから、暗転して戻ってきてタヌキの話になる。こうしたら面白い。そういうやる気なんでね。ある日、タヌキが街を出歩きましたっていう、そういうのが必要なんよ。これがクリエイティブ。構成を考えて、タヌキ切り抜き作ろう。本当に、誰がやってマジで。タヌキのファン、頼む。これ絶対おもろい。いや、タヌキ題材のただの動画がいけるんだったらいいじゃん。全然。じゃあ、アニメーションつってもさ、まあ、例えばさ、もうなんかパラパラ漫画でもいいよ。パラパラ漫画じゃなくてもいい。もはや。なんか、すげえクソみたいな絵を3枚ぐらい置いて、絵と絵と絵で、タヌキの喋り後ろに流しとけば、とりあえず見れるじゃん。そういうことなんよ。いいと思うんだよね。今あるものと絶対差別化できるから、そうそう、人形劇的な、そうそうそう。いけるいける。イラスト屋で行こう。イラスト屋に忍者の顔を貼り付けようぜ。身内だけ笑えるからの広がりよ。ああいうのの、その積み重ねからの伸びっていうのはかなりでかいから、いや、ここまでタヌキメソッド語ったのに誰もやらないなってことある？誰かやるやろ、きっと。今何人見てる？ 775 人。いや、言ったな、これ一人は。誇張しすぎたタヌキシリーズ。